熱すぎてさ一口しか飲んでないからまあだもう結構冷めたよ。割と飲める。うん。もう結構ごくごく系で飲める。熱い。熱かった。猫舌じゃない人って意味わかんないよね。猫舌ってでもなんか舌の使い方が下手らしい。で知ってるよこの先っちょに当たるから熱いって言うでしょ、うんでも全然さこのさ上側やけどしないっうん、する。てことは先じゃないじゃん。入ってきちゃってあちゃーってなるよね。とかどういうこと？だから舌に先っちょをじゃないところをこうやって開けるってこと？